崎、起きている？うとうとしていた俺は、妻であるみゆきの声で目をパチリと開ける。んああ、起きてるよ。お昼寝してるところごめんね。ちょっと私行くとこあるから出かけてくるね。はいはい。俺がそう言うと、妻は俺の隣ですやすやと寝ている息子の和幸に近づく。行ってくるね、和くん。愛おしそうな眼差しで、みゆきはそうささやいた。今日は妻が育児を休む日。俺が休日の時は、普段育児を頑張っている妻に息抜きをさせるために、こうして息子と遊んだりしている間に、妻が一人の時間が持てるように工夫しているのである。だから俺は、2歳になる息子の和幸の昼寝に付き合っていたのだ。何時に帰ってくるの？夕方には戻るよ。夕ご飯も買いに行かないといけないからね。そうか。気をつけていけよ。妻は、はーいと言って、玄関へと向かっていった。それが妻との最後の会話だ。そのまま妻は帰ってこなかった。妻が突然いなくなると考えもしなかった俺は、すぐに警察へ行った。妻が帰ってこないんです。こんなことは今までなかった。きっと何か大きな事故か事件に巻き込まれたんです。警察も状況からして家出のような失踪ではないと判断し、すぐに捜索へ乗り出してくれた。しかし、何ヶ月経っても有力な情報は出てこなかった。少なくとも奥様が失踪した日、この近隣での目撃情報はないですね。奥様がどこに行くと言ったか思い出せませんか？警察にはそう言われるも、あの時妻はちょっと出かけると言っただけで、行き先は俺に告げなかった。あの時、もっと詳しく聞くべきだったと俺は後悔した。その後、捜索は続けられたが、とうとう警察は捜索を打ち切った。それでも俺は諦めずに、妻を探すためにいろいろな手を尽くした。妻の写真を貼ったチラシを近隣の町や妻が行きそうなところへ配りまくった。似たような人を見たことがあるようなという曖昧な情報にも、俺は実費で現地に向かっていった。明らかにいたずらの通報には心をえぐられそうになったが、俺は妻を探し続けた。頼む、生きててくれ。生きて俺の目の前に現れてくれ。みゆき。妻のことを忘れる日なんて一度たりともなかった。うわー、お母さんどことまだ幼い息子の和幸はそう言って泣き続けた。大丈夫、必ず見つけるからな。俺はそう和幸を慰める。でも泣きたい気持ちは嫌でもわかる。俺だってみゆきがいなくていつも泣きそうなのだから。そんな俺を支えてくれたのは俺の両親とみゆきの両親だった。警察はあろうことか俺が怪しいと睨んでいたそうで、俺の身辺調査をした時もあった。そんな状況でもみゆきの両親は俺を信じてくれた。私たちはまさきくんのことをこれっぽっちも疑っていないよ。そうよ。だからめげないで。義父も義母にもそう言われたので心強かった。血のつながっていない俺に信頼を寄せてくれたのが嬉しかった。カズくんの面倒は私がなるべく家に行ってみるようにするから
あんたはみゆきさんをよろしくね。俺も車を出して地方の方へ行ってないか探してみるよ。俺の母や父も味方になってくれた。しかし、親族一丸となってもみゆきの捜索は実らず、次第に目撃情報も減ってきた。それもそのはず。もう、みゆきがいなくなってから1年、2年、3年と月日が流れていってしまったのだ。でも、俺たちは諦めなかった。目撃情報が入るたびに俺は出かけ、俺が仕事で行けないときは、妻の両親が言ってくれた。そして、妻を探し続けて10年が過ぎようとしていた。俺は、みゆきの両親に呼ばれた。もう、みゆきがいなくなって10年。まさきくんは本当によく頑張ってくれた。私たちは、君の幸せを願いたい。義父は再婚を進めてきたが、俺は首を横に振った。でも、みゆきは、義母がそう言いよどんだ。10年も連絡がないんだ。正直、妻の安否は絶望的だった。それでも俺にはみゆきしかいないんです。絶対に最後まで諦めません。そう二人に言い切った。義母は俺の言葉に大粒の涙を流した。義父は歯を食いしばってうなずく。みゆきは幸せ者だな。義父が天を見上げてそうつぶやいた。その日、息子の和幸と妻のことについて話した。和幸はもう12歳。来年は中学生という年になった。お母さんのことは覚えているか？俺がそう聞くも、和幸は首をかしげる。あんまり覚えてない。そっか。当時はまだ2歳。覚えてないのも無理はない。10年の時の流れは残酷だと思った。和幸はお母さんが本当に大好きで、俺が昼寝しようと誘っても嫌だって言ってすぐにみゆきの方へ向かって行ってしまう。そんな和幸からお母さんのことを覚えていないという言葉が出るなんて、俺にはつらかった。あったらきっと思い出すよ。俺はそう言葉をひねり出したが、そうかな、俺にはわからない。と、和幸は言うだけだった。そんなある日、義父からみゆきが見つかったぞという連絡が入ったので、俺は飛び上がる。本当ですか？本当ですか？何度も俺は聞き返す。俺の知り合いがみゆきらしき人を見つけたらしい。間違いないと鼻息を荒くしていた。今までの時間が吹き飛んだ気がした。今すぐ行きます。今日は会社を休みますので。そう言って俺は出かける準備をした。その電話でみゆきが今いる場所を聞いた。義父に告げられた場所は、うちからかなり離れた町にある寂れた漁村。その漁村にあるスーパーで働いているという。そこは俺の家からかなり離れたところにあるので、びっくりした。さすがにそこまで捜索範囲を広げてなかった。でも、なぜそこで働いているんだ？疑問はたくさんあったが、それよりも行動の方が早かった。みゆきにやっと会える。期待と不安を胸に、俺は車を走らせた。俺はそのスーパーに祈るような気持ちで入った。
惣菜コーナーにいる一人の女性が目に留まり、声をかける。振り返った女性を見て、俺は心臓が止まりそうになった。10年探し続けた妻がそこにいたからだ。変わっていない。ちっとも。みゆき、そう声をかけようとしたが、感極まっている俺を彼女は不思議そうに見つめた。どうかされましたか、お客様。他人行儀なみゆきの態度に俺は驚く。俺だよ、俺、まさき。そう笑いながら自分の顔を指さすも、みゆきは困惑している様子だった。まさか、俺のこと。その時、店長がやってきた。ひょっとして、この女性のお知り合いの方で？はい、みゆきは、俺の妻です。その時、店長も、そしてみゆきも目を大きく見開いた。大変なことになった。ちょっとお待ちいただいてもよろしいでしょうか。話を聞いた店長は、慌てたように誰かと連絡を取った。何がどうなっているんだ？なあ、みゆき。そう俺は問いかけるも、みゆきは俺へ申し訳なさそうにうつむくだけだった。すると、電話が終わった店長が、俺のところに戻ってきた。実は、大事なお話があります。この、夏希さんのことについて。そう言って店長は、みゆきの方へ目を向ける。夏希？彼女の名前はみゆきですよ。店長は気まずそうに俺に説明する。この方は現在、夏希さんと名乗っております。10年前から記憶喪失なのです。あまりに突拍子もない話に俺は言葉を失った。そして店長はさらに深刻そうな顔で俺にこう言う。実は、夏希さんは違う方と結婚しています。今からその方と会っていただけないでしょうか。その言葉に俺は愕然とした。近くのファミレスへ俺とみゆきは向かうと、そこには物腰が良さそうな男が待っていた。俺とその男は対面するように席に座った。みゆきは少し悩んでいたようだが、その男の隣へと座った。その時俺は、みゆきの気持ちを悟ってしまった。はじめまして、夏希の、いえ、みゆきさんの夫の山下と申します。山下さんは、そう言って俺に深々と頭を下げた。彼自身も、この状況をどうしていいかわからないという感じが伝わってきた。店長から連絡があって、私も驚きました。今からみゆきさんに起こったことを一からちゃんとお伝えしたいと思います。あなたにそれを説明する義務が私にはありますから。緊張した面持ちで山下さんは話し始めた。そこで俺はすべての事実を知ることになる。あの日、家を出たみゆきは海が見える場所に出かけていた。そこは俺も行ったことがない地域だ。おそらくだが、みゆきだけが知っている穴場のスポットだったのだろう。彼女はそこで日頃の疲れを癒していたに違いない。だが、みゆきはそこで事件に遭ったのか、転んだのか定かではないが、崖の上の遊歩道で意識を失っていたらしい。そこを山下さんが発見したというのだ。すぐに救急車を呼んで、みゆきは一命を取り留めたが、記憶喪失であることが判明した。
物の名前や地名などはわかるが、自分の名前などの記憶が抜け落ちてしまったそうだ。みゆきはカバンを持っていたはずだが、どこにも見当たらない。山下さんの話によれば、転んだ拍子に海に落ちたのか、誰かに奪われたのか、とにかく発見した場所にはなかったということだった。それから彼は、みゆきのためにいろいろな病院に彼女を連れて行ってくれたそうだ。医者からは、記憶は戻る可能性もあるが、戻らない場合があると、どっちつかずの言葉を言われたが、いろいろと回ってくれたようだ。でも、結局、みゆきの記憶は戻らなかった。警察に身元を調べてもらったらしいが、有力な情報はつかめなかったそうだ。山下さんは、もっと広範囲にちゃんと探してやればよかった、と後悔をしていた。でも俺は、その後の妻と山下さんが、お互いにどういう気持ちになったのか、すぐに察した。自分が何者かわからなくて、私はずっと暗闇にいるような気分でした。そんな中でも、山下さんは私のそばにいてくれました。そうみゆきが言った。ひょっとしたら、みゆきさんには家族がいるかもしれないと、心のどこかでは思っていました。でも、私は自分の気持ちに嘘がつけなかったのです。重々しく山下さんはそう語る。それからみゆきは、山下夏樹として新たな人生を歩み始めたという。そして、二人の間には子供までいるという。お互いの事実を知った俺たちは、どうしてよいかわからず、また後日話し合うことになった。別の日に俺は何か思い出してくれればと思い、息子を連れて行ったり、彼女の両親を連れて行ったりしたが、妻は何も思い出せないようだった。これが俺たちの息子の和幸だよ。君はずっと和くんって言って可愛がっていたんだ。俺はそう言って、和幸の肩に両手を置いて、みゆきの前に見せた。みゆきは、こんにちはと微笑んでいたが、困っているのは明らかだった。和幸も気まずそうにしている。和幸も、そしてみゆきも、お互いに親と子であることを認識できていない感じだ。じゃあ俺、友達と遊んでくるから。和幸は逃げるように家を出て行った。みゆきは、本当にごめんなさい、と涙を流して謝る。もう、俺はどうしたらいいかわからなかった。その日の夜、夕飯の後、和幸が俺にこう言った。あの人、きっと俺のお母さんだ。その言葉に俺は驚く。覚えているのか？なんとなくだけどね。小さい時にあの人に行ってくるね、カズくんって言われたような気がするんだ。気のせいかもしれないけど。そう頭をかく和幸に、俺は涙ぐんでしまった。それは昼寝をしていたまだ小さかった和幸に、みゆきが小声で囁いた一言、ちゃんと聞いていたんだなと思うと、涙が溢れ出て止まらなかった。そうか、そうか。俺はそう何度も言って、和幸の頭を撫でた。このままだと、もう法的に決めるしかない。そう思った俺は、一つの決断を下した。
後日、俺は山下さんとみゆきを呼び出した。あれから息子ともいろいろと話し合いました。そして今後のこともしっかりと決めました。二人は俺の言葉を固唾を飲んで見守っていた。山下さん、みゆきをこれからもよろしくお願いいたします。俺の言葉に二人ともびっくりしている。しかし、山下さんはそう言ったが、俺は首を振る。あなたなら信用できます。記憶喪失の中でも必死にみゆきのために動いてくれたあなたなら、あの時倒れたみゆきを山下さんが助けてくれなければ、みゆきは今もここにいません。彼女が生きていただけでも、俺も息子も幸せです。しかし、しかし、山下さんは次の言葉が言い出せなくなってしまった。大粒の涙を流している。みゆきもだ。俺は泣くのをこらえるのが精一杯だった。この決断はみゆきを愛しているからこそです。俺も和幸も本当にみゆきのことが大切だから、今の彼女の幸せを守ってやりたいのです。山下さんとみゆきの間には子供がいる。まだ2歳だそうだ。それを聞いた和幸が、母さんの子供たちに俺と同じような思いをさせたくないと言った。いつもみゆきに泣きついて離れなかった和幸が、大好きなお母さんの子供のためにそう思いやりを持ってくれたことが、俺は誇らしかった。その後、俺たちは正式に離婚した。離婚届を書く妻の姿を見るのはつらかったが、みゆきが生きているという事実と、そして好きな人と出会い、幸せに暮らしているという事実だけでも知れたことで、この10年間は決して無駄じゃないと思うようになった。じゃあ、元気で。俺は最後に、そうみゆきに伝えた。まさきも元気で。みゆきはずっと俺に敬語だったが、最後だけは10年前の口調でそう言ってくれた。山下さんが迎えに来た車にみゆきは乗り込む。山下さんは俺に深々とお辞儀をしてから車を走らせた。俺はその車を見えなくなるまで見送った。